でした。はい、お疲れでした。はい、翔さんでした。楽しかったよ。さあ、開幕決まったようですね。さあ、チャンクボクブキかな。ちょっと待ってね、配信側で準備できてるか。あれ誰、あのめっちゃ怖いじゃん。誰誰、背後いた今、チンタ。さあ、じゃあ決まったのかな。はい、じゃあスタート押してますし、参りましょう。サードマニアックスボリューム10決勝トーナメント1回戦第1試合先鋒戦ですね。開幕がジャンクボユリアンかな。さあ、バーサス相手はクブキチュンリーに なりましたね。これが強いんですよね、このユリアンが。いやー、まあ強い、まあ強いよね。強いし上手いし早いんだユリアン。クボちゃんがいるやんってことで実況しますよ。あの、多分ですけど徳田さん、はい、勝てません、多分クボちゃんそうね、そうね、絶対勝てません。あのね、大会は、ま、めったに出ないんですけど、まあ強いよ。まあ強い、マジ強いから。もう普段本当にやってない、まあのじ合い基本的にもあるんですけどね。いや俺もきつい結構、うん、マジでユリアン戦得意だけど。さあ、それですね。さあ、久保木さん、町田のチュンリーということで、なるほど、マニアックス決勝まで残ったんですが、さあここはどうなるか。さあ、安定の100列。あー、きついですね、猫。え、これ何、こっちも映ってんの。あ、そういう、そういう、なるほどね。さあ、歩いて大体投げるタックル、エイジス、これは中張り大番。エリアン張るか迷いますね、ああいうとこ三角飛びあるんでね。そうですね。相打ち。さあ、ブロック、これはあった。上じゃないと投げられちゃいますね。歩く。久保木さんもね、かなり、あー、しっかりしてる。ポパホーだとヘッドがキャンセルで出せないので確定です。さあ、どうする。いやー、強えな、これファイター知ってるねさすがにね、何遍も食らってるからね、特に西川とかにな。いや、でも何遍も食らってるじゃん、はい、一生出すから学習はないからね。やめて、知ってるけど学習はない、ね、自分のプレイスタイルの学習はない。さあ、クブキさんが勝ったのかな。さあ、チャンクボの次がシンタかな。シンタの剣。さあ、シンタはチュンリーって言ったら抜きさんとずっとやってるからね。まあ強いですよ。ただ相手は別に抜きさんじゃないんで、まあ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 言ってね、 その動きがね、キャラ読みっていうか人読みですね、人読みもあるから、レベル読み。慎太郎剣です。そうね、で久保木さんの方ね、残りがアレックとヒューゴなので、なるほど、ここはだいぶ頑張らないとしんどいはずだ。久保木さんかなり大胆に歩いてきますね。結構アグレッシブに来るタイプですね。さあ、ブロッテ大剣昇竜おっ、さあスピバー打ってく、早めに行きますね。さあ、地獄の真っ赤目端、これ厳しい。さあ、遅らせグラップ勝利かな。さあ、移動が決まって、もう一回前ブロ、ジュアシャグレッツ、いいですね。ブロッテ大剣グラップ大パー。さあ、チュンリーがこれ最高の形ですね。最高ですね。ゲージを使わずに、シンタ頭がなければあー、まあまあそうだね、いけるはず、うん、いけるはず。あっと、ま、下大Pから陣雷引っ込んでピエ送らせ、違い。さあ、ブロ、グラップは出さない、我慢強い。エンダイエ、あーっとっと、遠かった、ブロッタブル下がったか。下地盤リブ投げて、あーっと強いですね。あー、いいですね。確認猶予増やして、もうあ、でも今の中継波動は、はい、まあ、勝利ケアして後ろ下がったりすると、まあ、逆択で、あ、そうですね、はい、間違いない刺さるんで。さあ、中盤陣台しっかり、さあ表裏行って、わー、隙間対策しっかり送らせてますね。新田もグラッパー出さない。さあ、大剣、これは埋まりましたね。あれ、投げのスクロールで結構埋まるんですよね。なるほど。さあ、ゲージ作れちゃったが、グラップ危ない、うー、怖い、後ろ下がってる、あー、投げ投げ、これはだいぶでかい、デコージ、デコイは
クーペで9対1から負けてるからいけるただのディスリじゃねえかよいやあれね、同じチームメイトだったけど、はい、見事なやられっぷりだったなあそこまで綺麗にやられたらもうしょうがないね。俺もね、遠くから見てたけど、うん、まあ綺麗だったこれさあ大将デコイ、まあ、今日でも王子強いですからね。いやそうですね、はい、でも今日デコさんといろいろやったけど結構動いてるよ。いや動いてるね。しかもね、チュンリー戦うまいから。そう、うまい、うん、だからデコさんは期待、期待よ期待よ、はよ、はよさん、なんとかしてくサテに響くボーナスのサテに響くと、はいはいはい、そうね、PGW のサテに入ると、はい、さあデコ王子、さあ体力リードは結構久保木さん自体がね街中からあんまり出ないプレイヤーなので、合気戦やったことあんのかぐらいがちょっと肝な気は。あー、いい判断、いい判断、これは素晴らしい。いやかなりうまいですよ。10割か、圧かけるね。さあただデコ王子もディフェンス力電話だぞ。さあコワコワメッパ強力か埋まるように打った感じかな。体形浮いてる、うまい。さあちょっと出てないが、これは減るよ。どうなる、浮いている。あった、あ蹴り上げのタイミング分かんなくなったね。これは終わりましたね。下手くそ歩きだ一発悲しい、下手くそ。やっぱね、3回ミスったらダメですね。今のはちょっときつかったね。まず1回目、あの中足昇竜が出たのは波動ミスってるからね。はい、そうね。はい、というわけで、久保木さん3立てお見事。ちょっと待ってな。続いて呼びましょう。アヨマイケル直近 VS、力丸石エバラチーム。これは面白いよ。面白いですね。でこい。飲み行くぞ。デコイさん、3回ミスったら終わりですよ、チュンリーに。悲しみ、うん、いや違うだろ今の竜巻出てるのが違う、ニュートンかいやいやいや今のは違う。いやあのね、はい、デコイさん、はい、コマって下手ですよく1回目でコアコアメッパ出たなと思ったから、ね、まあまあ確かに確かに、うん、よく勝利出るからね、うん、デコ勝利なんて言葉もありますから、ね、ようリバさ100球出たなと思った確かに悲しみ。集まってください。リキマル石エバラバーサス早尾マイケル直近チーム。早尾さんチームいねえな。今読みてくださいね。いやまだ試合残ってっからさあじゃあさあ、さっき右側でね、うん、ツイッチでワンちゃんワンタレ君がコメントありましたが、早尾対力丸なんてのがあるかどうか。いやあるんじゃないですか。あったら面白いですよこれは。ずーっとさっき力丸向こうの奥でのじやってたから。なるほど、だいぶ戻ってる感あると思うよまあ絶対やってないですよね。やってないのはやってないだろうけど、うん、試合中のなんか堂々とした動かしっぷりはね、なんかさすがだわ。貯金がすごいと、うん、だってやりだしたらなんか自信なくやる感じじゃないし、なんかミスマッチじゃなくてちゃんと自分からガンガン行く感じはね、さすがな感じですわやっぱり。さあ今前方を調光中ですが、はい、ちょっとね本日早尾さんちょっとダメダメダメ、ま、マジ飛んでやってるから酔っ払いもう、はい、こんなこと言いたくないですけど、はい、クズですえ、お前や、翔さんカスです、お前やクズですアル中です、ただのえ、アル中です。アル中のカスか。アル中のカスってことです。あ、なるほどね、うん、分かった。それは認めてください。それは認める。だからどうカスなんかなって、その定義をしろよって話だから。まあ、アル中の話しかしてない。そもそも。はい、というわけでちょいちょい映り込むかもしれませんが、ご容赦ください。はい。さあ本日からちょっとね、配信いろいろ変えて、こんなリアルタイムのカメラもやれるようにしてみました。さあ、いやこうなっちゃう、なるほど。さあスタート押してもらいましょう、ヒューゴ対決です。早尾バーサスエバラ。これでもどうなんですか、お互いギガスなんですかこれは。あれえ、何
いやもう諦め、これ同キャラ無理と判断してチェンリーに行った。そういうこと、間違いじゃないね、これね。そういうこと、はい。さあ、そして気候圏選んで開幕スピは完全に やられたくないことだけやるスタイル。ああでもやられたい放題してる。ああまずい、これね、元気がチュンリー使って負けるパターンと一緒ですね、これそのパターンか、大丈夫か。釣りにも反応、あ、かくってんのマジかくったよ、かくったの今。ちょっと待って、対策できてんのか、かくったのかな今、マジ。いや、聞こえる。あの今野さんが同キャラ諦めるぐらいのスタイルですが、月明岩のサーブなど通用するわけもなくって感じか。あ、確か今野ちゃんに動くんですけど、あ、怖っ。これはまずいんじゃないですか。まずいね、これね。パームパーム PA、 パームパーム、あー、これはEX、 ギガスやんない。ガン処理でした。さあ、まさかの元気パターンになってしまったという。やってしまいましたね、これね。はい、あのね、魂のキャラから逃げるとね、こういうお仕置きが待ってるんですよ、これ。マイナス40近い気候症。へぇ、じゃあラリアットの余裕だ。でもね、強いですけどね、中央戦で気候症は、マジで。実際強いんだけど。さあ、赤軍、ちょっと待って、失礼。石井さんか。さあ、石井ゆりやん。本当に今日久々にお会いしました。かつては烏山最強ユリアンと言われ、まあ、もう完全にユリアン一軍と遜色ない実力の持ち主なんですが、最近ちょっとやれてるかどうかは何とも言えないところ。今地味にテレブル見てから立ってましたからね。勝ったね。危ない。大変さん、どうなんですかヒューゴー、これもう終わってるって話聞きますけど。終わってるまではいかねえ気がするけどね。あ、本当に、まあ、6から 6.5 ユリアンだと思うんだけど。あー、かくらしてねー。これ早めに使いましたね。これは残るね。残って、ちょっとゲージ回収しつつパーム、まあ、エステシュート。あー、もうじゃんけんですね、あれ。やっぷ、遅らせ肘、まあ、前歩き肘ヘッドだったね。おー、マジか。確定。あ、使っていく、使っていく。全ガードしてんだけど、あの人ファジーですね。ファジーガードです。にファジーでしのぎましたね。最初の1回目はファジーが強いんですよ、はい、しゃがみ壊しとテレビのフレームが違うから。そうだね、ファジーガードが結構強いんで。そうね、しゃがみ立ちっつってね。うまっ、ワンボロ EX ラリアット、今のはうまかったしね。で、石井さんも実際ね、間違いなくユリア対策ができてるはずなんですよ。かつて茨城さんと一緒やってた組なので。さあ、後ろ歩いてタックル、これは空中じゃない。あー、狙ったか、ちょっとむずいっすね、あのコンボ。あれどういう条件で入るんですか、あれ。肘ね、最速弱者から肘か。あ、最速弱者なんだ。そうか、最速弱者からちょい遅らせ肘か、2パターンあって、結構ね、ファジーな感じなんですよ。さあ、取り返して投げて、パラジャン投げが通る。さあ、ギガスももうたまるが、まっ、ぐたぐたして早い。上のケアがすげえな。あー、強いなのはこうなっちゃうんです。何回食らったか分かんないけども、パーム中足、今度は下がり読みですね。さあ、ただゲージ上がったのでユリアンはテイク。この体力差だとね、2ゲージあってもかなりきつい。あー、立つコパンでね、ディフェンスもまたやべえんだこれ。こうなってくると地味に差し合ってますよね。綺麗なフィニッシュ。なんか地味に中盤とかにコパンを差し合ってますからね。差し合って差し合って、だからタッシュ剣振ったらのド先端でだけ待ってて、ワンブロー EX ライダットとかね、うん、さあ、やってまいりました、この対決。はやお、バーサスに決まる。さあ、3立てなるのかどうか。もう対策が異次元すぎてパッと見わかんないけどね。開幕前出とかしてるよ、怖っ。バーム中足、体力半分、三角飛びで逃げる。さあ、これ100列出ればいい。壊し潰したの、その可能性あるね。さあ、ゲージない状況でパーム、うまっ、タイパンかけない。
歩かせない、壊し、ワンブロリアット、寝かして投げて、投げ決めて、いやしっかり逃げる、ハラジャンチュアシ、さあリープ、歩きリープ、これかなりなんでしょうね、シュンリーのゲージの吐き方ですね、2ゲージ溜まる試合ではありますが、2ゲージ使って殺すのか、ほとんど何にもさしてねえのがやべえな、やっぱ相性いいですね、ヒューゴの下中足がシュンリーの技に相性がいいですね、さあさすがにヒューゴ相手だと中足応用でこのダメージ、ボディプレス、さあ危なかったか、あーっと危ない、まだギガスか、今度はチュンリーペース、投げ、投げ、歩き投げ、ボディプレス、猫前くぐったが、しかしさあゲージは吐かないか、しかしこれ剣ないか、うわー、あー勝負入れましたね、勝負いきましたね、はい、お互いゲージフルマックスのファイナルラウンド、開幕前飛びが怖すぎる、一気にチュンリーが有利になったが、しかしハム、はい、ブロれないんですよね、だね、うん、あー1回目よせ、でんでん登り部入って、うまっ、お互い登り部入って、あっとリバーサー、なるほど、コパンからリバーサー、ギガスマジか、あれあった、読み入れた、予想いいじゃない、残るが暴れる、コパンチ一番外側から打ちましたね、やった、さあ多分わかんないですけど、うん、フレーム的に多分割れるんじゃないですかね、コパンから中足と移動だけ多分両方ギガスで割れるんじゃないですか、リバーサーだったら多分1フレーでしょあれ、だけどコパンの硬直で回せるか、室多分入れ込んでたね仕込んでたのかな、いや、やべえ今の、まあ実際にコパン中足とコパン移動だけどっちだって滑るからね、多分ね、発動しちゃえば、うん、やべえわ、さあこれチョッキンさん、さあ残りはマイケルさんとチョキネ、ええ試合だったワンちゃんもごまやつですね、スーラの外から発見マジ終わってますよこれ分かってる相手だと終わってるらしいねこれね、さあ圧倒的チュンリーペースだが、なんとか試合を作っていきたいところ、体が強い、体力並んできた、体力落ちてきたぞ、強い強い、ダッシュ投げ、投げ て, 投げてラウンドアーチ、バレットは両方ブロってる、残んないか、あーっと暴れた、デンデンで死ななかったか今、さあリーチをかけたワンピー側、持続やばいなんだ今のサイド投げ、元気かい、あっとこれは届くか、届くね、しゃがみくらいだったら届きました、ライの方で追っかけて、さあいきなりリンクしたとちょっとやることドキッとするね、あれはスライディング、スラなんかチョッキさん勝負かけそう、これは残んない、いやギリギリのシチュエーションでしたけど、ちゃんと2マックス作ってから吐きましたね、いやアーナとエルナ怖いですよね、やっぱ壊しブレイブとか打ち切ってくるから、そうだね、その中でもちゃんと耐えましたと、うわゲンうまっ、逆列、さあゲージがあるとスライディング打ちづらいが、打ってく勇気を持って投げて中央戦線、さあ1回目、さあでねん、さあゲージを作る、ダイバン、これはゲージできて、中和小学生アイサさあここでチュンリー同キャラ対象戦逆三リーチ、
まあ現最強クラスの人類といってもね過言ではない。人間性はもう抜群ですからね。もう天下一品ですよ。さあこれは多分シロニアも見てるでしょう。あれマイケルタ髪切ったね。爽やかになった。すげえ爽やかになった、ね、爽やかもっさりから。だからこれからもね気合が伺えますよ本当に。これシロニャン勝ったら大喜びだし負けたら説教待ってんだろうなこれな。さあ参りましょう。対象対決マイケル VS に決まる。ハザン大番あれでハッケ。さあゲージ状況は行くまで心理先ゲージ取って2分しかし予想決定。さあゲージ差はあまり変わんないが体力状況力丸チュンリちょっと有利。マイケルターンはどこでゲージ吐くか。マイケルがさあうわ今のは勇気の前いい移動投げでしたね。いやしかししのいでいく予想にかけて置き攻めは中足寄ろうとしたとこにバリアですね。力丸リーチしかし大パン大パン出なかったか。スカイパン集中力がすごい。いやさあゲージを作って2本作ってこれはもう今すぐ終わりまであるからな。しかし IG リブオッケー。さあ重い予想だうまっ重い時間が長い。画面足持っていってさあマイケルタンが放浴線決まってちょっと映像止まりましたが中心いい届けいい吸い込みハザハザ中足。さあこれはゲージもあまり変わんないんで熱いですよ、ね、だいぶ寄せてきたんだゲージ。ファイナルラウンド、さあ開幕当ててのマイケルだ。放浴わし100月重ねてゲージ作る中和総予選2回目。さあ交渉として100月ハザード通るハザード1回勝ったのはマイケル。早尾マイケル直近チーム準決勝進出。いやー暑かったね最後 ね。もう爆弾がやばいですからね。もうあったら2MAX もほとんどの体力が合ってないようなもんだからな、うん、あんなもん。さあじゃあ続きましょう。トクラモクタのボスチーム対太平忍タックスチームいきまーす。はい行ってらっしゃい。はい、いやー強気の破産がすごかったですね。はい、トクラモクタロウボスチーム太平忍タックスチーム集まってください。誰来てないのボスさん。ボスさんモクタロウさん試合ですよ。さあボスさん、あ来ました。あとモクタロウさんはあ来た来た。はい来ましたね。はい、いやマイケルさん、そう。え？いるかいるいるのこれ。あ本当に？いや勝ったならいいだろう。はい。あなんかここ持ちながら入って。はい、多分白黒さんモンハンしながらマニアックス見てると思うんで。なんすかそのその凄さ。多分見てますね、おそらく。いやでもなんかギドラの下はタミさんだっていう話がさっき出てましたからね。さあこれはいい。これでも太平さんがどこまで、あ太平、あ太平さんいい顔しますね。いい顔しますよ太平さん。切れそうですねこれ。
さあダックス、足にはナイキのエアフォース、エアがしっかりとダックスの体重を支えていると徳田さんは言ってました。さあ先鋒戦、トクライアン対タックスのエレナ。さあ開幕は、さあラウンド8、さあ空対空早い、トロさん重ねて、ライギー、ライギー2回からビャッコ、さあくぐってラウンド8、さあ空対空にはラウンド8がかなり相性いい、中盤差し返す。さあこう中盤 TC からラウンド8だけで体力6割ゲット、 EX ソロ押し込んで投げてラウンド8バルト中でポンから打っていく、オクラセリブ。さあ1ラウンド目タックス、いい流れでタックス取ってます。さあビャッコ、さあめくり台から小足、さあダッシュ投げ取ってラウンド8、投げは許さない、小足エクストロ、さあスタンチは7割8割固まって、ビャッコラウンド8、さあ少し様子を見る形、トクライアンラウンド8から、さあ前中継中断、これは当たるがバルト、ダッシュ投げ、ナンバー EX バレット。さあ勝てません、トクライアン、トクライアン勝てません、誰にも勝てません。さあボスさんの横にトクラさんはいるが、さあどんな顔をしているのか、あ映ってますね。さあ誰にも勝てないが、さあ中堅は木太郎のユン、まあ、結構ねヤンは難しい部分ありますけどね、エレナは本当に、まあ結構来撃相性悪いんで、翔さん、徳良さん、タクシー負けました、誰にも勝てません、徳良がタックスに負けた、綺麗に負けました、ハチミツ食べたいな。さあブロって調子いいでしょう、さあテツさん重ねて、タックスいいですよ、まあ、3-4 だからね、うん、でもやっぱ結構ヤンはちょっとやりづらい部分あるから、エレナしょうがないかな、いやそれ言い訳じゃない、言い訳じゃない言い訳ですか、うん、徳良さん言ってください、あの徳良さん、はい、もう強い強いって自分に言ってるから、なるほど、僕強い強いって、はい、でもタックスいいですよ、あっとタックス BAF BAF タックス、さあゲージ発動して、さあ固めて、さあ届かないか、投げて、さあダメージは通常投げのみ、タックスこれ SA 何、 SA これはブレイブですね、ブレイブか、はい、あの彼大剣しか打ってないいやまず強いんだそれがわかるでしょ、強えんだ、わかる、強えんだ。さあ表、来た表から中鉄でしょ、いやもう一回中鉄いけたの、で奪っているが EX、 わかんないよ、まだまだ投げて、まだまだブレイブ入ると、はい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 、逃げて、あるよ、マジか、はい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 、ドックスプレッシャー、えダックスプレッシャー、ボスさんのこれプレッシャー半端ないね、これあのね、ボスさんね今ね笑ってるけど、チームメイトにだいぶやばいよヘイトが溜まってますね、チームメイトに、そう、だいぶヘイト溜まってる、第1回攻撃を思い起こしますねあ、なるほど、でもね、これね、うん、ボスさん誰で出るか、誰で出るかだよ、ユンなのか、ユンできた、え、残り3人でしょ、3人です、まあ、後のことを考えて、あとユリアンですね、ユリアン2枚、ユリアン2枚か、はい、忍ぶ太平です、あなたたちさーの話さすがにコボケ、先輩先輩、コボケ、絶賞高いよ、手が出なかったら投げて、
さあこれは盤石下ブロからなんだ投げて終わり1ラウンドさすが盤石ですねボスはもうあなたさーみたいな感じの試合の組み立て方ですねあっとロレツ回ってないよ翔さんがロレツが回っていないがコンボしっかり高いでしょ高いでしょ中絶中絶高いでしょ目押しがうまいスロットでスロットで鍛えた目押しがすごい終わりかさすがにボスさんボスさんさすがですよねここはスロットで鍛えた目押しが生かしてさすがに目押しがでもね次ねあ待ってください太平さんいい顔すんじゃないこれいや次何太平さんですあれハゲはいやめなさいやめなさい怒られるよ怒られるよ太ハゲ太ハゲ太やばい太ハゲって言ったらタイターがボスさんに物申す的な感じさあなんだ次は大変大変ですね次は大変大変さんのルーティーンを崩したのかなこれルーティーンを集中するルーティーンをそうぶっ潰してまあでもさあお願いしてじゃあカレー君こっから大変だからこっから大変だからさあお祈りですあーでもスタートボタンなんかパチコーンできなかったから負けるねこれさあこれは大変さんもやるときやる男ですからね投げて確かにやるときやるやるときやりますよてかやるしかないからやるしかないからね実力から考えてやるしかないと旋風崩してさあ中鉄中盤2勝中大大奥らせたいっすねあーたーキーキー狂ってるタックル押し込んでデリブルわからんで、ね、これボスさん攻めたねわこれきついさあまだいきそうこれいきそう今さサイズキック出してるんだけどあとこれはわからないわからない英語今のはニュートラジュースピアだろさあタバコにタバコに火つけましたさあタバコに火つけてタバコに火つけて一回落ち着いてからの落ち着いてからの補正切って落ち着いてからの補正切りまだ分かんないこれはヘッドこれ終わったかなこれめっちゃ歩いてるだっとあまだイニシエの連携これねまだ終わんねえんだまだ分かんないよまだあるまだあるよ大平まだある大平さん大平大平おいよあるぞあるのかあるのかまあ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 ないよねまあないよねまあないよねさあ大平さんお祈り通じずさあおっさんが2人を見て金井君お前の祈りなんて通じるわけだよはかない祈りだからねはかない祈りだよいいじゃんはかない祈りなんだからそんぐらいはあそうかえ、ま、いや祈ることは自由だから祈るのただだからただだから祈るの自由だよさあ今の敗者かでもね忍は結構しっかりやるかも、うん、まあ、コンボ高いしね高いさあダーカイで落としてボスさんも警戒してるよ大大なんか打ってないですよ下がりながら溜めて投げて投げて分かんない歩いてこうは支柱弱鉄かさーっとこれはスカシケダンこれは生きるのか、ま、これ終わんない終わんない終わんない終わったあ終わんない硬いまだよっしゃーシャーミ中継を見せて今のはちょっとブロ厳しいですねちょっときついですね赤狙っちゃうともうブロ入んないんでさすがの安定感ボスユン下ブロからしゃがみブロ今見た今やばいねスカシからのしゃがみ投げて前方中鉄弱鉄打開でしょうさあゲージ回収してさあヘッドをケアしてディスクリターンこれは上張っているいやでもねこれね安いんだよねさああっとこれはちょっと安かったかボスゲージ溜まってきたボスゲージ溜まってきたよあーっといいの入った
さあしかもゲージ回収しっかり、さすがシノボージ。ボスゲージ解放できず。さあ開幕ゲージ発動。さあここをほぼノーダメージしのげれば、これ惜しい。宇宙これ痛い。ヘッド大パン、これは埋まらない。あのね、中パンがやめんだ。あーそうだね、う中パン埋まるもんね。大パン埋まんないけどね。よかあさあ厳しい、固めて。2択だからね。クラップボスさんは下がるかな。おー行く行く。さあこれは行く、これは終わった。行くさあボス、ボスさあ勝ったのはボス木太郎トクラチーム。トクラチームボスさん、これさすがにですよね。ボスさんこれはこれあなたさんの話、プロゲーマーの方ゼロ勝です今日さあ吉本クリエイティブエージェンシー所属トクラ、まあ、プロゲーマーじゃないですかね。トクラさんちょっとね、久々にボスと組んで緊張してるかもしれない俺さあ言い訳になりませんよこれ、はい、じゃあ右下を投げて。じゃあ誰次、はいじゃあ、読みますよ。 YSB ルーイアンチーム、 F 国タミチーム。これ面白いね、これいいね、これ面白いよ。あのねもうねF がいるっていうことで面白いね。F さんやっぱいいからね。F 国が一緒のチームっていうことで、あのね、もうあのパルプってパルプってよ。あなたちょっと。じゃあじゃんけんしてもらって、じゃんけんしてもらって。タミ、タミさん。残ってだっているじゃん、だから。え、タミが、はあ、いや、わかんない、なんかヘボリさんかな、いわくタミチュンリー、ギドラの次らしい。誰いわく、え、し、ヘボリューさんいわく、後でヘボリュー呼びます。俺は舐めてないとヘボリューさん言ってます。さあこれまあキャラ的にはヒューゴー、ユリアンなのかな、ルーさん、まあヤン、まあ、ヒューゴー、ユリアン、ヤン、ヤン、で、ダットリー、ュー、チュンリー、まあチュンリー、うん、まあまあキャラ的にもなんかまあいいんじゃないですか。いやじゃあキャラ的にもいいんじゃないですか。いい勝負じゃないですか。バランスはいいんじゃないですか。あまあ戦闘は結構重要かな。うん、だってヒューゴー、ユリアン、ヤン、チームは見えない。 YSB、ルー、イアンです。F、まあ、ヒューゴー、ユリアン。さあ座ったのは先方。さあここで吉本クリエイティブエージェンシー所属吉本に変わります。吉本動きます。トクラ動きます。さあ、徳田さん、なんか言いたいことありますか。入ってますよ、これ、はい、ちょっともうちょっと言った方がいい。まだ入ってないやん。入ってる。あ、今入ったかな。はい、入ってなくない。入ってないかな、これ。さあ YSB 来ましたよ。YSB 対 AF。あ、ゼロ勝の私が、ゼロ勝だから YSB 勝つんじゃねえかな今日。そういうこと。俺は俺がゼロ勝だから勝つんじゃない。さあかなり調子は悪い。 YSB も調子が悪く、そして私も調子が悪い。ここまで調子の悪い YSB、 やはり YSB お前がやってくれないと俺の力も上がらない。非常に迷惑だ。さあ全部 YSB のせいです。俺が勝たないのも YSB のせいです。私は全く悪くない。 YSB が何かを見せて僕をたけらせてくれれば、 YSB が画面端を追い詰められたがどうする。
登りたい。 YSB はその気持ちで戦っているが、相手はダットリー、 F のダットリー、ちょっときつめ、ちょっときつめです。今のところはかなりきつめ、あーっときつめ、おっと、なぜ諦めた YSB、 なぜ諦めたんだ、なぜ諦めた、あるか、あるのか YSB、 あるかー、ハンマーマウンテン。終わりです。ありがとうございました、ありがとうございました。さあというわけで、西川戻ってまいりました。さあこれで YSB ヒューゴを負けてしまって、さあ対するダットリーにはヤン、ユリアンが残っていますが、さあここはルーさんのユリアンかな、ユリアンが座りましたね。まあこれの試合だとやっぱルーさんが結構勝ってるイメージありますが、ただ大会では何が起こるかわからない。やってくる F、 ダットリーはやってくる。まあ、厳しいよねやっぱヒューゴダットリーは。さあ試合開始、 F のダットリー対ルーのユリアン、下風呂開幕、下風呂すかし、下風呂。さあタックル、これは格話、タックル投げがバレたか。さあ肘大大パン、さあこれはブロブロ、これ2択ですね、ヘッドと。さあ手前に着地に金を置いてある、 F が乗ってきたか、遅らせか、遅らせだと上張って、さあこっからがルーさん、マジか、押し込んで、さあコークがあるのでタクにはいけないが、さあ下中継に下大パンかな、今の噛み合って、ケイスケが、さあケイスケの、ケイスケがコワコワコク、バラ投げて置き攻めは屋根、屋根はバレている。さあ EX 効果もしっかりケイする、タックル押し込んで、さあケイスケのガードを下げてますね。さあ台形振りまいて前大パン、遠距離戦も負けていない、拾ってコワコワ、さあこれはさっき見たぞ、ボタンを押していたか、出ない、さすがに出ない、これは潰して上張って、さあ一回距離を置く、落ち着く F、 コパン落としてコークパナして F2 連勝。さあイアンが三立てを課せられました。パナスか。まあまあ今のいいでしょ。さあイアンのヤンが残っているのは、クニと F とナミと、そうです、福ナミかなり珍しいです、全然いないらしいです。ハンコは売っているのか。さあ僕的に僕ヤン使いますが、まあチュンリーとダドが一番きついですね、キャラ的には。屋根取って、さあちょっと興奮したか、来た中盤、歩きには下中盤、さあコパニアツから EX ソロ打ってく F、 前中継、これが強い前中継航空、確認しっかり F リーチ、さあしっかりと下ブロコンで前ブロしてる、大ケーキスマシンガン、さあバラ重ねて、さあシャガグラガリを狙っているが投げて、この投げはでかい、リダートコーク残りが無理、厳しい F、 ちょっとケイスケ、ケイスケやる。さあ勝ったたのは F 国タミチーム。さあこれで F… F…
さあさあ F さん、え F 勝った F 勝ったの F さん勝ちましたよ。はああ、待って、これ間違ってんじゃない、デコイ3立てになってない、これ赤ガエル線が逆っすね。線が逆ってか、あれでしょ、てか上下が逆だね。そうだね、てか、え違う違う、名前のとこはくぶきだ、くぶき、そうそうそう、下がデコイさんじゃなくて、デコイじゃなくて、さあ準決勝まで行きましたが、西川さん気づきました、はい、あいつ、あそこの、プロ実況者、わさみさんの試合終わったらもう一切マイク握んないんですよ。気づきました、まあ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 、自重してるんでしょう。あ、そう、うん、自分の成績とやっぱ、あ、なるほどね、ちょっとね、今日は振るってませんからね、あまりにも、うん、さあこれでかなりの、かなり強さを見せて勝ち上がってきたこの赤ガエル佐野くぶきチームですが、これね、かなり、はい、対するはやっぱ、プロゲーマー率いる、はい、早尾マイケルチョッキンさん、そうですね、さあマイケルも先ほど力丸さん倒してるんでノリに乗ってると思いますが、これかなりキャラでいいやね、下になるんだけどね。ヒューゴとアレクに対してエレナがいるのはかなり渋い。さあどうなるかですが、これは治ったかな、これはね、さあ AF はすごかったんですけど、まあコンボミスもありつつでわちゃわちゃな感じでしたね。大平さん、お祈りさせてくれなかったですからね、させてくれなかったね。ただね、リアルでキャラ人対されると思わなかった、人対されてましたね、した、しかも同情心ミスってるしね、1回目。確かに。あれはちょっとまずいわっつって。さあ、さあ久保木さん、このチームねーこれは何、全員町田勢のことなんですか。そうだね、うん、全員町田勢、このキャラ差で先方チュンリー出せんのかが一つありますね。あれ、何、赤ガエルはアレクでしょ、そうで、佐野さんヒューゴ、あ、そっかそっか、佐野さんヒューゴか、で、相手がエレナいんのにってなるとかなり迷いどこな気がします。さすがに時間かかってます、ね、やっぱアレクとかきついって言うもんね、元気は言うもんね、きついってね、きついっていう、タルさんともやりたくないって言うからな、エレナ、そう、元気、タルさんに五分だそうです。やばい、それはやばいね、この間でもクリスさんもタックスに結構やられてますよね。あ、なるほどね、油断ならない、タックスな、今日マジ勝ってくれたんだけど、落ち着かなかったな、いい加減ね、いい加減エレナ強いからね。ダドもだってやだもんね、ダドもやだ、やだよ、ね、まあ、ヤンもさっきね、徳田さんやられてましたけど、ヤンも、ね、結構やっぱきつい、なるほどね、上にかけないだけで下に超かけ、当てに行くライ撃と手前ライ撃に対して全体をしちゃおうから、ね、そうそうそう、ラウンドアーチが、さあ決まったようです、スタートしてください。 1P 側直近さん、 2P 側赤ガエルかな。さあそんなキャラ差を申してました、エレナ・アレクでございます。赤ガエル頑張ってるからね最近ね、そうね、さあうまく噛み合わせられるかというところですが、 SA はヒーリングかな、これやっぱヒーリングなんだ、あのね、 EX エルボーが2発目当たんねえんだ確か、しゃがみで、そう、へえ、なんなら打っちゃうと半角もらうとか、そんな藤原さん、なんでこのタイミングに来るのよ、いるなら言ってくださいよ、びっくりしたわ。藤原さん教えてくださいよ、いるならいつも教えてくれるじゃないですか。びっくりしたわ。さあ画面は真っ赤で、最近の画質なら大丈夫だと思いますが、さあアレク・エレナと、ただあっと、このヒーリング、ダッシュ投げがね、1回のダッシュ距離でいけるから、これを見事、まあ、僕の勝手なあれですけど、はい、生で発動は、死にコードっす、いやー、ね、昇竜かね、投げかどっちかだよね、勝ってるの見たことないから、だいたい裏目になってる、裏目になってる。さあ、キャラ差を覆せるか、ヒーリングも結構使うの大変なんだけどね、EX 使えなくなっちゃうから、そうですね、立ち回りがやっぱうまくないと、あ、うまっ、単発確認、これはしかもスタンドお化け付き、キャラさひっくり返して赤ガエル、やっぱ生発動すると体力の回復が多分まあ良くて2割とかでしょぐらいだね、それに対してやめてゲージ入ってってなるとやっぱマックスで4割弱ぐらいのはずだから、なかなか使い方難しいよね、来たー、
嬉しそうにゲームしますねこの人。はい、ヒャオキューゴ登場。さあ本日2度目かなこのライバル演出が入ってヒューゴアレクです。これはどうなんすか、これはどうなんだろうな、あんまり見たことねえけど、まあ、僕の中でヒューゴキャラ強いですからね。まあアレクより多分キャラ強いと思うんだけどね。心の隙間を縫って早速前ステム。あでもさすが減らねえなアレク、さすがに体力あるね、うん、さあ飛び取って、これはクロスチョップ、さすがに隙がでかすぎる。体力優位には早尾川追い込んで、プレッシャーがやばい、すごいプレッシャー、落とせ、上反応してんのかあれ、うわダッシュは先に投げる、おっと井戸投げ、次井戸投げ、これあんのか、カラジャン投げ、いやあなるほど、いい加減にしろと。まあでもある意味いいのかな、まあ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 、あの状況でちゃんとゲージ剥がしてたから、まあお互いまあまあって感じだよね。そうだね、痛み分けやね、うん、うん、さあこの状況がどうなんか、はよさんなんかなんか誰かに聞いた噂の風の噂でリープに反応して飛び落とそうとするっていう話を聞いたことやば聞いたことありますよね。完全に都市伝説みたいになってるじゃないですか。さあ体力はほぼゴムといったところでしょうか。ただ徐々にヒューゴ側も SA が溜まってきたので、てか間合い管理完璧やな、うん、これヒューゴ側なかなかね手出せないね、円柱剣しか触れないぐらいかな多分。さあカラジャンプ投げて、さあ相性のいい判定の強い技を振ってパーム。さあ赤ガエル側もなかなか技が出せないか、追い込んだ、端に打ち目でめっちゃカクカクしてる、怖い、これは圏内なのかこれ、うわいやであすげえ難しいかもある、難しいですよね、うん、さあ、うん、これで文句なし。さあ中フラかなりね、赤ガエル困ってるねこれね、困ってますねこれは、無理に触りに行くと前すみて投げられちゃうからね、あー投げ返しが早い、これは引っかかる、そしてクイック取れない、さあ赤ガエル、さあダッシュを見ている、絶対ダッシュ終わる前に投げてるもんこれ。アレクの前捨てにそんな合わせ方すんの早すぎやで、本当にすげえな、最盛期は屈伸に反応してシュート打ってたらしいやべえ、どういうことだよくわかんないいややばいマジこれ、さっきユリアムのダッシュもし、忍ぶ終わる前に投げられましたから、うん、まあ意識配分でしょうね。ああそうだね、うん、まあまああの前でもう時間ないし、まあ来るとしたらまあダッシュとかでなんだろうね、それしかないよね、レイドとか打つしかないから、そう EXL も見ながら前に来た時だけ投げると、やっぱ自分もダッシュ集中してれば普通に TC とかかくらせられるし、まあまあ投げ返したりね、うん、さあ続いてはくぶきさん、さあですがこのキューゴとやったことあるかという、まあ、完全なオンリーワンですからね、早尾キューゴオンリーワン、オンリーワンオンリーワンオンリーワン、あ、1、それツイッチのコメントが本当だとしたらやべえな、えさあ中和勝負、さあこれはあれ確定なんじゃないですか確か、あーそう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 、中断になるんだよね、あのバグの関係か、そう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 、あーなるほど、いやなんだ今の、今ハイジャンですね、ハイジャンキャンセルか、うん、あ、怖い、いやこれはあーゼロドットかな、ケアしてる、いやーネコあーでも怖かったですね今のてかクベキさんあんまり飲まれてませんね、そうですね、しっかり対応できてる感じ、さあしっかりと包囲戦決まって、さあ代々、あ今度はガードしてる、あー発見百裂もしっかり、なんかあったねバグね、タッチモーション経由するんだけど中断になっちゃうみたいな、なんか、はいはい、あー
その絡みなのかな。あーしっかり確認してる。これ減らね。いやー今バグ使ったけど、使ったというかまあ自然的になったのか。さあこれは厳しいか。まだわかんねえよこの人は。あーまあいけ。だいぶディレイでは膝タイプでしたね。いやでも止めたのはでかい。さあ、さあマイケル右側大将マイケル準備。早押し使えるようになるには結構課金しなきゃならないんでしょ藤原さん。あ、やり直した。やりな気づきやり直した、ね、藤原さん。なるほど。さあ先ほどしっかりとリキマルチュンリーとの同キャラ対戦制して上がってきたマイケルさんですがどうか。さあ白黒のみたいになんか今気合い入れましたね。いやマストも見てる。えマストも見てる。あそうなの。マジ減らなかったっすよねあれ。やばいよねあれ。ピエシだ。してたかな。怪しいね。怪しいよね。さあただクブキさんの動きがかなりいいぞ。そうですね、青い方がクブキチュンリー、白い方がマイケルさんですね。ラウンド目までしてる。先生はマイケルチュンリー、中和小学生決まって裏からヘアクルズ殺しに行ったタグだったけどこれは分かんなくなってきた。母さん結構 OK。 裏のヘアクルズはEXにすると埋まるんで。あーなるほどね。そうそうそう、裏に行くと投げは多分勝ってるんですけど0ドット残ったね。えい、行って。ここは間合いを嫌ってマイケルがジャンプを伏せる。直しですね。投げてゲン。さあ投げて黙れ。オッケー。あいうちアイブラ入ってんのあそこ。ほうほうほう。さあこれはこっから怖いぞ。難しいですねこれは。かなり難しい。お互い難しい。これはコパン投げ。やっぱりこれが正義。あーここで中足しっかり殺せる体力で振りました。お見事。さあ大将戦ですかこれで。チュンリーヒューゴですね。フジワーラフジワーラって書いてある。さあ佐野さん久しぶりです。完全に待ちだぜということで久々の佐野さん参戦ですが、さあどうなる。タミです言わしたいだけじゃねえか。人体に聞きたいんだけどじゃねえよ。さあ大将対決勝てば決勝マイケル VS 佐野。ヒューゴーってやっぱちょっと戦いづらいね。やっぱね怖いよね。あー、チュンリー使ってもそんな感じだね。九号五神、いや五神の中完全に入ると思いますよ。さあ、チュアシーダットリーは終わってるでしょ、九号、うん、なるほどね。つまんないね、それつまんないよ。久々にやるとなあの下段の時忘れんだよな。あそうですね、つい打っちゃうんだよね。ミートは届かない。様相で逃げる。いやーしびれるシチュエーション。さあこれは佐野さんはハンマーマウンテンですね。ハンマーマウンテンを選択。届かせられるのか。さあ30秒切ってコパン落とし。もうおよくで死ぬかこれ。死なないよね。死なない死なない。ボディーいい入ってワンチャン見逃さない。さあ何選択。さあ行っていくボディースピバ潰したから。潰しましたね。まあ、はい、EX 出てなかった。あ EX 出てたかな。今ゲージ減ったから。あ出てないね。出てないね。ノーマルになっちゃったけど、ね、まあどっちみち発揮いこう。大抑制減らね。さすがに減らねな。さあマイケルはしっかり距離取る。詐欺っぽい。あー確かにそんな感じだね。タグレス
さっきと同じようなシチュエーション。しかし今度は準備体力より。これはミー入って、エルボー、膝は口ぐらい、逃がさない。これでも、わあ、うまい、ハンマーマウンテン。どうする、まだ打つ、リバーサル。だがこれは、いやいい勝負でしたね。ゲージないのが球後的にどう響くか。さあ空投げ、空投げさえますね。歩き込み中足、まだ死なない。さあ溜まって、これは厳しい、炸裂。最後は B 勝利、お見事。勝ったのは早馬いける直近チーム、まあ、勝負いきましたけどね、佐野さんもね、うん、やむなしといったところでしょうか。さあこれで決勝の片方が決まりました、早馬いける直近チーム、はい、さあもう片方いきましょう。はい、トクラ、モクタロウ、ボスバーサス、エフクニ、タミ。これ結構面白そうですね。さあ、僕の、興味はただ一つです。はい、YC トクラが。今日、YC トクラが今日そうですね、さすがにやっぱ一生はボスさん、一生はあれ、してほしいですよね、さすがに、はい。やっぱチーム戦ってみんなの、やっぱ、助けじゃないですか、やっぱ。まあまあさすがにね。さすがにボスさん一人で全部は、さすがに。さすがに。さあ、ここからはね、本日導入したあのハンドカメラ、これバッチリ導入していきますよ。そうです、相手はあの F 国タミです。結構渋いチームですよこれ。これはボスさん臭いですね、この3人。だいぶ臭い3人が相手となりますが、さあ吉本クリエイティブエージェンシー、はい、トクラあいつに勝手に今日あれですからね、 PGW 対 UG であの名前称されましたからね。あ、そう、今日は背負ってもらわないといけませんよ。勝手に称されましたからね。これマニアックスで UG の名前かけてやって、しかも負けるっていうね。さあどうなるか、トクラのスパイ行動に期待。スパイってなんだ。ただトクラさんは動き良くないですね、見た感じ。今日はちょっと良くないね、うん、最近やってんのは間違いないんだけど、まあ、一発目で決まるっていうのはちょっとかわいそうかなって気もしましたけど、まあとはいえ、さっきね、さっきのエレナ戦はもうって感じですね。うん、あれはちょっとね。タンクトップマイスターに頑張って、マスターに頑張ってほしい。なるほど。さあこれは先もう今カメラ映ってるけどさ、もう若干今2人が不適されてるみたいになってたもん、ね、あれ徳良さんどこにいるんですかね。あいつ何やってる。徳良さんいます。徳良、ああ いましたいたいた、うん、あ止まった。大丈夫大丈夫。さあお互い調校入って、ちょっといろいろ導入したからか、今日ちょいちょい切りますかね、申し訳ない。まあ徳良さんの状態見ると、はい、まあ大将は出しづらいですからね。まあ先方中堅あたりなのか。ただねこれ結構読み合い難しいね。最初はさあ誰が出た。国木太郎、なるほど。これはちょっと意外だったかも。これはそうですね。あ、でもチュンリーいるから僕ら残してたのかな、一応。うん、まあ、それもあるかもしれないですね。うん、ちょいちょいボスさん、カメラ映るんですけど、大体映してる時です。今日は。ただやっぱキャラ的に考えると、いくらクニさんがやっぱやってるからといって、これはかなり厳しいですよ、ユンは。まあ確かに僕たちも動きはいいんですが、いやいいの入っちゃったなこれ。さあベリーランダム、スーパーベリーランダム。奥さんクニとやってんのかな。いや、やってないけどな。いい入った、デスさんぶっ込んで。さあ中絶中絶、あーその後がフォローが効かない。投げて手前落ちに多終盤、発射切りませんね。
じゃあ電気の森から円柱形。じゃあ電気の棒です。あ、棒だ、はい、森じゃねえ電気の棒です。どっちでもいいわこれは魂の狂犬思って出すぞ。先方かなり生きるからな、やりたい放題してこい、やってこれるからな。大番中継をジャンプに、さあこれカメと中継大足。あ、さあ TG からザーツない。これはしかし完全に先方も捨てて、ここはクリガンガード怖い怖いね。さあ電気の棒のゲージがある。やーっと相打ち。あ、やばいこれ。あー、ワンワンワンさあボスさんの顔がちょっと、ボスさんなんでレベル3なんだよあれがよ。さあこれボスさん登場、はい、止めに行きましたね。これはこれはボスさん止めに行きましたね何使うだろう。剣、剣かな。ユンよりは剣だよね、国に出すなら。あとのキャラも考えてってこともありますよ。誠もあるけど、うん、だいぶ迷ってますね、ボスさんも。まあ、あとのね、クニだけじゃないですかね。そうだね、神とエクもいますからねさあ、ここは誠を選択。ボスさんの誠ね、マジ終わってるから、マジマジするからね。久々にマニアックス見るんじゃないですか。割と剣が多いんでね。クニうめえな。竜巻やってくる。ワンワンワン、辛くさ見えたけど、ワンワン。電気の棒はワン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 、レベル5。電気の棒レベル5です。がっつり差し込んだね、はいまずいまずい。ボスさんもマグロにしてしまうのか。これはなんかゲーム画面映ってないんじゃないこれ。ちょっと待って、ゲーム画面映してあげて、ゲーム画面映してあげてちょっとごめんなさい、バタバタしております。切り替え画面がごめんね申し訳ない。はい、すいません、はい。しゃがない。これは切り替えて切り替えて、今変わっちゃったから。まずい。あ電気の棒で二差し。さあ舞台は整いました。整いました。これは三立てするようなことがあれば、はい、吉本クリエイティブエージェンシーに所属、はい、トクラ、はい、これはいいですよ、まあ、かなりのコメントをいただかないといけないですね。帳消しになるような今までの試合がさあここで舞台は整いました。さあ徳良さん言ってます、いつも、はい、国の相手は俺だけでいいと。なるほど、はい、さあそのぐらいやってますこの二人。今実際一番やってると思う、はい、大山の中でもこの二人が一番やってる。さあ逆算か焼き鳥か。欲しい。あ、これやばい、レベル2はピオル。ワンワンワンピガリーチー船長大剣の、あ、うまい。うまいね今のかくらしは。あーっと全部食らってレベル2一勝一勝ですね、ガードをしてください。ガードをクリさん、ガードをしないとダメですね、相手。はい、そうですね、ガードをしかも、ピヨッとしない徳良さん、徳良さん、さあ、徳良さん来てください、徳良さん。じゃあ、実況は、じゃあ最後の実況は任せましょうかね、徳良さんに。はい、いやさあ、申すことはございますか。まあ、しょうがないねしょうがない。全く同じ負け方しましたけど、あなたまあ、だってそれはだって言ってしまえば、はい、向こうの方が投げ回り広いんですよ、はい、だから、はい、あの負け方は、はい、今あなた落ちてますからね。読み負けたらそれは死ぬんで、はい、もう勘弁してって感じですよ本当にいやタックスに負けたのは良、はい、くなかった。良くなかった、うん、それは良くなかった。キャラ差があったとしても俺が何とかして勝たなきゃいけないカードだから、まああれはもうしょうがない、俺が悪いんだけど、はい、まあ今のはもう別に5分ぐらいの相手に対して取った行動が、
まあ恨めったっていうだけの話なんで、まあ、まあまあ、別にもうしょうがないですよ、ね、まあしょうがないとして振り返って今日の成績をおっしゃってください。0勝3敗です。はい、0の3、本日ソクラ終了でございます。0勝3敗はい、というわけでじゃあ決勝いきましょうかね。いやーこれはもうねきつかったね。きつかった映ってますよ、映ってますからね。いやーきつかったなありがとうございました。モクさん、すいません、本当にモク太郎さんが一番長く持ちましたぬかつくわ。はい、というわけでじゃあここからねちょっと実況の本文に立ち返っていただいて。俺マジ大会焼き鳥って初なんだけどチャンス3回ありましたからね、まあ、1ならしょうがねえけども。いやーこれはちょっとまあもうへこんでおります。しょうがない、しょうがないよ。まあ行きましょう。まあ決勝がマイケル早尾直近 VS F 国民と。焼き鳥は初だね、大会で焼き鳥初だわ。いやこれだ違うんだよねこれね、これガチベコミしろ。これはね、これはね、俺か今のチームにチームとして勝たなきゃいけなかったなとは思う。まあまあまあ初手国に対して何を出すべきだったのかな。かまあそうね、まあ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 また来月ね、まあ、許してください本当に、はい、また来月です。なんかねこんなことになる気はしてた、まあ、気はしてたんですけど、まあ、まあ、今日引き、まあ、大丈夫でしょと思ってたんですけどいややっちゃったね。まあ準決勝敗退ということで、やってでもこうなるってことですよ。あ、まあまあそれはある。電話鳴ってるよ、なんか電話。あ、大丈夫。いやちょっと仕事のあれでも見よあの実況に対してもモチベ下がるのやめてもらっていいですか、あなたあなた一応プロ背負ってるんですから。さあさすがに決勝ということでガチ、いや焼き鳥はちょっとマジで慣れたな。これ 1P 側も笑顔で決まってるっぽいですね。さあ 1P 側はマイケル早尾直近チーム、さ対して 2P 側がちょっとカメラ回してください。カメラ 2P 側。さあこっちはガチ悩みしてますね、国 F 民チーム。本日ちょっといろんなのを実験しているところでございまして、こんなこともやってみようというところです。ちょっと毎回できるか分かんないんですけどね、今日実験です。先方決まったら押しちゃってる。まあいいや。サードマニアックスボリューム10決勝戦始めます。盛り上がっていきましょう。さあまず開幕は F 対早尾。はい、まあキャラは勝ってるんで、そうまあ国がやっぱり一番こう早尾に対しての勝率がいいんですけれども、さすがにこう先方読みでいくっていうのが、まあでも国出してよかったと思うけどね。難しいところだね。まあ、っていうのは先方マイケルがないんで、まあ俺は国だったと思いますけど。あ、うまっ。まあでもまあ L もこうダットリー相手なんで、あ、ごめん、ヒューは相手なんで、そんなにまあまあね、まあ、行かなきゃいけない相手です。そうです、気負ってる感じではないんでしょうね。はいはい、実際ロジアイマやって結構そこそこ勝ち負けしてるはずなんで。さあそんなこと言ってたら F が先生。さあまずは F がラウンドを取って、まあね、要するにさっきから申し上げてるように、ダットリーヒューゴでダットリーかなりきついんで。実際きついです、きついはずです、まあ、そもそもかなりきついんですよ。それを早尾がどうするかという話なんですが、はい、まあちょっと展開を見ている限りかなり F もしっかり戦っているのでかなりきついんじゃないかなと思います。めくりボディから EX モンスターラリアットミートスタッシャー、まとわりついて、シュート出なかったけど連撃を重ねられれば、いやーやりたい放題ですね。自分の攻めのターンを継続できれば早尾。おお投げてる。まあこのレベルのダドだとね、ダドもおっからびっくりいかなきゃいけないと思うんですが、 F はその辺、まあでもやっぱりその置き技がかなり強いんで、はい、その相性かなり悪いん。そうだね。さあダートコーク下がってばな。ダットで基本的にはまあその後手でどうこうというよりか先にその技置いとけばいいっていう感じなんで、はいはい、で、ね、はいはい、で困ったらジャンプ攻撃繰り出して、おっとこれはやばい、それこれはやばいぜ。ダッキングに確定気がする。これはやばい、これを狙ってた。うわあマジかよ、さいこれはやばい、マジで
打球大体フリーフレームだから隠るんですけど、これはやばいわ。やったことあるやつなんかそうそういねえぜあんなもん。でまあクニこれ、これまあ基本的に 100% で勝ってほしいです。これまあ、クーペのチーム考えたときに、はい、まあ、俺もピエロも元気も、まあ、俺少なくとも俺とピエロはいけないんで、なるほど、ここは 100% 勝ってほしい。さあ、まあ、実際ね、クニ自体が無理というヘゴ使いは数多いです。まあ、クニにはもう入らないですからね、関東戦。そうね、はいはおはい、ただ、この男ですね、中四国大会でクニに勝ってますからね。確かに、そういえば勝ってた。まあ、中四国大会優勝してもゼロ勝のやついますけど。喋るね。さあこれはかなり、おっとあれ潰せる、うまいですね。でまあ基本的にその人読みで動いてるんで国は、そこをやっぱりじっくりやられればじっくりやられて対応されるほど国は打つってなくなってくるんですよ。まあしかしそう、この一撃がやっぱりあるんで、それをどこで繰り出すかって感じなんですけど、そうね、じっくりやればやるほどね、結局電磁の回転率の話になっちゃいますからね。まあかなりこの1ラウンドはいい取り方をした国。さあ早尾が淡きガスゲージゲット、ワンブロー、ぐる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 いつでも本当に出せんだなこの人は。まあ今パーム打って空振りで暴れを誘いました ね、 そうだね、まあ、乗ってこなかったですけど、いやこれもダッシュは絶対通さない。ダッシュが基本的にクニのダメージソースのもう本当に要の一つなんで、はいはい、まあ、今これラウンドはクニ取ってるんですけども、まあ、最初から1ラウンド目からかなり早尾優勢で試合進めてます。進めてますね。さあ状況を作ってファイナルラウンド、でこれ死んでしまうと多分タミ勝てないと思うんで、なるほど、かなりやばい。それ実況が言うのはいかんやろそれ木さんで多分勝てないんじゃないかなって僕は思ってるんで。なるほど。さあハドデジンジンも、まあ、スタンチを追わなきゃいけないんですけども、残らないかな。そう残らないですね、残らないですねこれ。東ぶりかで、まあこれ2連敗なんですよ。もう本当に真面目な話をすると、中四国大会で負けてここで負けてるんで、はいはいはい、出せないんですよもう。なるほど。だ かなり早落としても、その区に当たった時の対策っていうのをある程度考えていったっていうところはありますよね。そのダメージソースをどこで持ってるかっていうところを、まあその各プレイヤーに対してのネタを持ってるんで、ちなみに僕は早音はやりません、どうせ絶対に。まあこの辺はね、大会に対するスタンスの違いなんで、なかなか難しいところではありますけど。さあまあ早音が素晴らしいですね、とりあえず。いや素晴らしいです、やりたい放題、この笑顔です。でまあチュンリー戦は多分基本的には早音得意だと思うんで、はいはい、そのチュンリー側が中央戦のキャラ対できてなければ絶対勝てないんですよ。まあそうだろうね。で僕は多分タミはヒューゴそんなに対戦経験がないと思うんで、まあ、そういう意味でそのあんまり勝率良くないんじゃないかなっていうふうに思ってます。暑がりとワンチャンやってるかどうかぐらいかな。さあ早尾さん立てリーチのこの先方対処戦で、やっぱりこの国の時もそうなんですけども、そのまあ、力丸との試合もそうですけど、差し合ってダメージ取って1ラウンド目取るっていう感じなんで、はいはい、1ラウンド目キッチュニーがゲージを溜まる前にやっぱり1ラウンド目決められちゃうと、さっきみたいに、まあ、2ラウンド目で力丸も同じことやりましたけども、はいはい、そのゲージ2本作って3ラウンド目に挑まないと、まあ、かなり分悪い戦いになるんじゃないかなっていうふうに思いますね。これ入らないですね。ディープ打ってましたね。まあ、相的には今入るんですけど、ね、入ってたね、入ってたね。さあただ今のところこのタミのチュンリーが、まあ、キャラ対できているとは思えないような動きですね。さあしかし、いやー状況は作ってる。ああ前、まあ今のはちょっとうますぎるな。今のはちょっとうますぎますね。今のうますぎます。リーチで、まあ、これはもう2本使っていかないといけないんで、リバーサー押したいのか下がりたいのかっていう気持ちの読み合いを、まあ、早尾はよくこう仕掛けてくる、ね、相手の矢印がよくは警戒して分かってるなっていう感じの試合作りですよね。でこの間合い管理がすげえんだよな。さあ本当に何もしない、そして差し合って、まあ、ここもその大攻撃で中攻撃勝ってるような感じなんですけれども、そうですね、まあ、やっぱり見てからやってる
まあ、やれる技があるっていうのはまあそうだ、ね、あれなんですけど、まあ、でもそれにしてもすごいですよね。さあそしてゲージが満タンなので、タミガーも、まあ、要所で浮かなくてはいけない。そうだね、2回、まあ、基本的にそのパームで仕掛けるような立ち回り画面端やりたいんでしょうけど、はい、まあ、そこまで持っていくタスクっていうのが、まあ、かなり難しいんで。難しいね、まあ、早尾としてはここ EX も使うかもしれないですね。おーっと、マジかよ、すごすぎるね、これは。これすごすぎる。やっべー、これすごすぎる。ちょっとあるんだぜ、今。すごすぎるね、これは。勝ったのは早尾マイケル、直近チーム。だ、今の何だったんだろうね、早尾に最後聞きたいけど、中足を読みで回してたのか、今のはちょっとヤバすぎるよね。だ、今のはちょっと、今のはちょっとコメント聞きたいっすね。三大系とかもあったのに、ね、うん。今のはちょっと聞きたいっす。マジかよ。はい、ちょっと電気つけまーす。すごいね、これはね。いや、だから行きたかったのよ、決勝に。なるほどね。その、部が悪そうだなと思ったから、はい、だから大会ってやっぱり難しいなと思うのが、まあ結局俺が負けてるから悪いんだけど、まあまあまあ。部悪いだろうな、俺がやりたいなっていうチームに当たれずに終わるっていうね。それもまあ含めて大会ですからね。そうなんですよ。はやおさん、ちなみに、ちょっとマイク買ってほしいんですけど、最後の中足に対してのギガスは、はい、あれどんな感じなんですか。ね、空ジャンプした時に、はい、まあ、チュンディ大体ギガスの外に下がるんですけど、はいはいはい、あれを1回転、あのジャンプしてる時に1回転仕込んでおいて、はいはいはい、チュンディの選択肢って、あの移動投げとか、はいはいはい、あのギガスが空ジャンプでピカーンって光るタイミングをずらして移動投げとかするんで、はいはいはい、そのタイミングに合わせて反撃していく。まあ、いや、まあ簡単に言えば読みって感じなんですか。読みですね。まあ、そうだよね。さっきの最後のやつはちょうど前に歩いてきてたんで、まあ、まあ距離だけ見といて、まあ、下がられてギガスを空振ったらもうしょうがないかなっていう感じで。そうですね、まあ、ただそのまま下がりっぱだったら、うん、多分打ってない、ね、はいはいはい、前にグンってきたから、はいはい、あ、そういうことですね、まあ、回転ボタンをやったら、そういうことです。はい、はい、ありがとうございます。じゃあインタビューだけ、いや、インタビューやってください。じゃあやっちゃう。はい、というわけで、改めてインタビューは、さすがに早尾さん最後にしましょう。はい、じゃあ、チョキねえから、はい。え、私、とりあえずね、とりあえずインタビュー、ね。焼き鳥ごめんなさい。次回頑張りましょう。はい。はい。じゃあ、マイケルさん。マイケルさんもね、活躍しないわけじゃないんだけどね。まあ、早尾さんがちょっと、あの、味方なんだったんですけど、まあ、ドン引きする強さでした。そうね、神様がいたって話よ。この人何やってんだろう、みたいな。いやー、すごかったっす。もう本当、早尾さんのおかげです。はい。はい。ありがとうございました。はい。というわけで、PGW 早尾さんでございます。どうも、PGW の早尾でーす。はい。カメラこっちでーす。はい。なんか今日は、頑張った。今日だって何回ギガスやりました?10回ぐらい入ったんじゃない?頑張りましたね。ただ、一つ、伝えたいことは、はい、F さんのダットリー戦の時に、はいはいはい、中盤ダッキングにギガスしたんですけど、あ、はいはいはい、あれ、フリーフレームってしたの、確か、デシケンさんのツイートなんで、デシケンさんありがとう。はい、あれ見てなかったら回してなかったんで、なるほど。デシケンさんありがとうです。はい、大体不利なんだよね。不利らしいですね。そうそう、確か、はい。なんか細かい数字いろいろあるらしいんですけど、はい、いや、でもやべえわ、あれ。ありがとうございます。はい、おめでとうございました。これはね、させてください。はい、あのパンフ、毎回配ってるパンフ の、 あの1ページ目のインタビューをちょっとお願いします。あ、はい、わかりました、はい、ちょっと後々連絡しますので。はい、ありがとうございます。お前はもう酔っ払いは引っ込んどけっつんで。はい、というわけで、いやー、すごかったね。はあ、今日は声張ったね。宮本さんね、もうちょいちょい酔っ払ってるんで、ちょっと後で本当に PGW の査定にかけてもらいましょう。ああ、いう。台風で大山が水没しなくてよかった。マスト、そうね、ありがとう。いやー、すごかった。面白かった。こんなに多分ニコニコでもコメント来たの久々じゃねえかな。いやー、あ、ちなみに、大会でもの試合できるよね。あ、もうの試合できるんでみんな遊んじゃってください。いやー、早尾の日でした。はい。早尾デーでした。もうそれ以外ない。もう俺もスコスコにされたけど。いやー、声がね、しんどい。
というわけでね、10月のマニアックスちょっと7時過ぎちゃいましたけど、まあまあまあ開幕、ちょっと遅れたということもあり申し訳ないんですが、まあ許容時間内で終わらせられたかな。徳ちゃん説教される、まあされるよ今日は。あのね、いやでもすごかった本当に。でもすごい、ダメだ、語彙力がなくなってる。すごかった以外の感想が出てこない。というわけで改めてですが、優勝はですね、早尾マイケル直近チームということで、おめでとうございます。早尾さんはインタビューしますので、後で連絡します。はーい。ボスさんが後ろで、そうですね。まあいろいろやってますが。でね、今日は、まあまあ結果もそうなんですが、配信側もちょっといろいろと、変えてみました。ちょっとね、現場がうまく固まってなくてわちゃわちゃしたとこもあるんですが、ちょっと、現状、毎回これができるわけではないので、いろいろ試してる最中です。当日のオペレーションとかも含めて、ちょっといろいろやってる最中ではあるので、このね、カメラなんかが導入できたのもいいと思うんで。今から説教されてきます。さあ、プロ実況者。今から説教されるの巻。なんかね、こうした方がいい、ああした方がいいみたいなところも含めて、なんかコメントあればもらえたらと思いますけど。ボスさんの最後見れなかったのは残念。説教 TV ですよ、完全に。いやー、すごかった。タイミング的に一回みんなね、飯行っちゃうかな、飯行っちゃったりするかなとは思うんですけど、またみんな戻ってきて野次はやると思うんで、ぜひぜひ、やってってください。大丈夫かな？さあ、そんなわけで本日は終了。で、告知だけ行きましょう。左側に乗ってますが、あ、画面のね、左側、こっち側ね。こっち側ね。乗ってますが、次回のビギナーズがですね、すいません。台風の影響ということで、大山ニュートン昨日お休みさせていただきましたので、昨日予定していたビギナーズイベント、来週の第3土曜日にスライドさせていただきます。第3土曜日、画面出てますが、19日ですね。これ。この辺。19日です。来週第3土曜日にビギナーズやりますんでよろしくお願いします。で、土曜10先は翌週、第4土曜の26日。これは変わんないですね。で、来月も現状問題ないと思うので、10月、11月の10日にやっていきます。っていうところで直近の予定でしたね。いやー、すごかった。さあ、そんな感じで、僕もお仕事で久々のマニアックスだったんですが、てか今日も俺もゼロ勝なんだよな。よく、あんまりトクラのこと言えねえんだけど。たっくん頑張ってくれたっつって、うちのチーム俺だけゼロ勝なんだよな。毎試合ごとのポイント的なものを勝利プレイヤーにインタビューしてくれたら嬉しいな。あー、大会の流れを崩すような立ち回りはね、なかなか難しいかも。基本的には、そのなんだろう、2時に終わっ、2時に始めて7時に終わるっていうのを目標にして、1台進行、2台進行とかいう調整をしてたりするので、どっちかっていうとコメントいただくとかいうよりも、なるべく多くの大会の画面を映そうというスタイルでやってるので、ちょっとその辺はご容赦いただければと思います。優勝者にね、今みたいにコメント聞くのは全然いいと思うんですけど、ちょっとその辺のところは、ベースのスタンスのところをご容赦いただければなって感じですね。来年のプレクーペ誰だと思うんだろう、わかんねえな。タックス普通に強いよね。強い。強かった。頼もしかったです。現地の映像が多く見れるのめっちゃいいです。あー、マジですか。ちょっとね、iPhone を配信とつなげて、今これ映ってますけど、やったりしていて、手ぶれがちょっとあったりするのは多少ご容赦くださいって感じなんですけど、うまくやれたらやりたい。ちょっとただ現状だとね、人が足んねえっていうね。今日もいろんな人に手伝ってもらってやってるんで、このスタイルをずっとできるかはちょっといろいろ模索させてください。というところですかね。確かにこういう、なんだろう、生の感じを見せれるのはすごく僕としても嬉しいので、ぜひこれ見てゲーセン楽しそうだな、来てくれたらなと思ってくれたらと思います。さあ、そんなわけですかね。じゃあ本日締めようか。の試合始まってるけど。いい時間ですのでこんな感じですね。平日の月曜10席あんまやれてないけど、水曜シングル大会、そして金曜50円にくれ、あと土曜フリップ、なんか、平日基本的に大山ニュートンはサード盛りだくさんですので、ぜひぜひ皆様よろしくお願いします。というわけで、じゃあ本日終了となります。皆さんお疲れ様でした。
Find a new life. Welcome to the world of Super Fighting. I'm waiting for a hair for battle. Are you ready? Go! Yes!